時事ネタを取り入れ、新しいモノマネに挑戦も、清水美智子さんが今日のお客様です。どうぞこちらへ。お邪魔します。あ、素敵なお洋服、素敵なお風呂、お風呂あげましょうか。ちょうだい。素直だな。でいただいたらすぐ来てでね。普通逆なの。どうもしばらくでございます。どうもお邪魔します。よろしくお願いします。まあ多忙な日々、なんかカナダに行ってらっしゃいました。あなた、カナダに行ってきました。三浦康子さんが今移住中なので、私も会いに行ってきたんですけど、あの方移住してる、うん、この1ヶ月2ヶ月は帰ってきたんですけどね、またあっちに移住するんです。行ったことあります？カナダ、うん、行ったことあります。あ、そうなんですか、うん、じゃあ美味しいものも食べて。別にそんな美味しいものってものは大しなかったですね。そう、私が行った時はすごい美味しいものもありまして、あの、あそこにいるの、うん、そう、ドッグベイってところがあって、なんかあの海岸一帯で愛犬家の方たちがすごい好きにこう犬を泳がせたりとか遊ばせたりしてるところがあるんですね、で三浦さんに連れてってもらったんですけども、その どっからかこの犬がやってきて懐くし、三浦さんもや懐くしって感じで、あ、そう、両方そう、可愛かった、可愛いわね、可愛かった。あ、そう、で1週間ぐらいなんかずっと雨だっていう予報だったんです、うん、でしょげてたんですけど、三浦さんが大丈夫ですよ清水さん、腹に力を入れれば晴れますって言われて、そんなわけないだろうと思ったんですけど、一応やってみるかと思ってやったら、本当に1日しか雨が降らなかったんですよ。あ、そう、不思議と思って。黒柳さんもなんかお持ちなんですって、そういう。あ、大したことないでしょ。どういう、ただあの、やめ雨やめってこれ。そうすると、ね、北林さん姉さんのモノマネなんですけど、これ、ね、そうするとやみますよ。兄さんのそういうシーンがあったんですか。やめやめ。そんなシーンが。可愛い、相変わらず可愛いですね。本当。何が。黒柳さんは可愛い。そんなことないですよ。本当に可愛い。なんか新ネタはあるんですか。新ネタもあるって言って、まあ、まだ人の前ではやったことないですけど。そうですか。うん。当ててもらっていいですか。うん。私の。お話し仕方は目をつぶれば色気があるですので、これからの制作も目をつぶっていただきたい。うん、わからない、わからなくはない、見たことあるよ、ね、見たことあります、うん、あの石破さんって方なんですけど。あの方ね、ちょっと違うな。ちょっと違います、あれも厳しいな。顔があなた綺麗だから。また厳しいこと言ってくれる。あの方のこと想像しろっていうのは、顔がね、顔がねって言わない。あなたの顔を見ちゃうとね。そうですか。うん、ダメです、ね。じゃあもう少し。河野太郎、総理大臣になった方、なんで落ちたの？こんなところでしょうか。どうだったの？河野太郎さん。河野太郎さん、この方なら80点、70点ぐらいいきます。そうね、難しいな。厳しいですね。そりゃあなた、やっぱりプロの方に言ってるんですか、難しくはなりますよ。そうですか、うん、じゃあちょっと古い、古いっていうか私の中ではあれですけど、小池百合子でございます。都民の皆様のおかげでね、今期も私が都政を担当させていただきます。、うん、それわかります。これだったら、そうか、やっぱり年季がいるんですね。うん、それするとやっぱり言ってる内容でね、やっぱり。あ、そうかそうか、うん、総理になりたいとは言わないですね、ご本人は。失礼しました。もうでも黒柳さん あの動物のモノマネも私大好きで、うん、あの声発せない救出された時のパンダのモノマネって覚えてますか。覚えてます。そうそう、パンダがいかに可愛いかっていうのを説明するのに、地震かなんかで、穴の中に埋められたパンダを網で救出する時に普通は抵抗するんだけど、動物は、パンダは抵抗せずに、どうでしたっけ、あの板で持ってこう、みんなそこに寝てきたんです、パンダ。お腹プンとね、こう上向いて、もう何も騒がないで、普通でもがくと思うのよ、キリンやなんかだったらね。人間の手があるわけですからね。そうしかも全然上向いて、
こうやって好きにしてください、そうどうぞって感じで可愛かったよ、ね、よく真似、ニュース映像見て真似しようと思いましたねそれは真似じゃないけど、まあ、あの観察ですけどね、うん、まあでもよくねあんな風におとなしくね、うん、何も言わないで、そうですね、こうしてるなって思ってね、うん、ますますパンダ好きになりました。あとラクダのモノマネもありましたもんねそうねでもね、あれエジプトで見た時はできたんですけど、この頃ちょっとね、あの忘れちゃったのね。でもああできたね、うん、あのこういう感じボそうそうそうボっていう感じで、やっぱりモノマネって無邪気ですよねそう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 、言ってみりゃね、言ってみりゃ、でもなんかあなた過去にモノマネをなさった方から感謝状が来たことがあるんですって。ありました、瀬戸内寂聴さんからハガキが届いて、うん、私なんかのにモノマネをしてくださってどうもありがとうございます、これからも頑張ってくださいって書いてあってなんて器のでかい素晴らしい方なんだと思って、そっくり、はい、嬉しかったです。あ、そう、うん、普通に上がりますからね。あ、そう、嫌がるやっぱり、嫌がりますやっぱり。あと宇津美みどりさんからもなんだって宇津美みどりハガキで嬉しかったわって書いてありましたねそれも嬉しかったですけど、まあ、怒ってらっしゃるのは、平野レミさんが、うん、なんだって見ちゃうさ、あっちのものまねさ、すごいずっと激なのねって言われるのなのでちょっと上品にしようかなと思いますこれから、ね、すごいレミちゃん似てるけど、似てるけどそれじゃ怒るわやっぱそう、やっぱり難しいな大竹忍さんからもなんか、あ、そう、大竹忍さんは、なんだか面白いことがあったんですよ。私は青木さやかさんに誘われて明石家さんまさんと3人で夕食を食べたことがあったんですよ、今年の始まりかな。それである日大竹忍さんにばったりお会いしたんで、この間忍ちゃん あの元旦那さんのさんまさんに会いましたよって、すごく優しい方ですねって言って、そうなんだ、じゃあ今度そのご飯会私も行くって言ってました。すごくないですか、さんまさんだけが食欲ないでしょうねきっと絶対そりゃ絶対ね、うん、来ないんじゃない、来ないかもしれないなんか大竹忍さんってそれだけじゃなくって、私に電話があって、なんかすごいいいネタ見つけたからみっちゃんにあげようと思って言ってくれて、それは何かっていうと、普通はか私みたいな人に言ったら拡散するからね、こうやって喋らないと思うんですけど、なんか大竹忍さんの親友が忍ちゃんのこんなことを思い出したと。それは大竹忍さんの最初の旦那さんが亡くなった時に大竹さんが泣き崩れて、私はもう男を好きになってなんかしない、男は私のこと好きになるかもしれないけどって言ったらしいです。すごいね、一言多いねでもそういうところを正直に話すのが、あとご飯一緒に行こうとか、そういうなんか純粋なところがやっぱりあの魅力ですよね、大竹さんってね、うん、なんか私のものまねするときには気をつけてることがある、うん、やっぱり日本語をきれいにとか、あと所作をきれいにとか、まあルックスももちろんそうですけど、洋服もすごくきれいだなと思ったんですよね。あのうち来るときにやっぱり大概普通の女芸人とかはね、みんな全部こうまつげなんかも全部取っちゃってすっぴんで来る人が多い中、なん、あ、これだ、なんて綺麗な方なんだろうってうちの娘なんかも感動してましたけども、猫、お宅の猫、猫も可愛いですけど、猫仲良くして、猫と仲いい黒柳さんがまた可愛いじゃないですか本当に止められたんですよね確かね、帰ろうとしてたら、そうそう、猫がね、ちょっとちょっとって。そんなこと言われても、私帰んなきゃいけないの、ごめんなさいねって謝ってたので、びっくりして。で、長く話してたんで、あなたが、どうしたのって言って戻ってきて、それで写真撮って。そう、私、うちの主人と喋ってんのかなと思って、うん、俺、いつ帰ってきたのと思って、来たら、猫と喋ってたからびっくりしちゃって。タモリさんちの猫も喋ってたんですよね。そうそうそう。あの猫もね、相当仲良くしたわよ。はぁ。何、私に嫌われたと思ったっていう、あ、そう、一時メールとかするとすぐ返ってきたのに、うん、あれ1通目来ない、2通目来ないと思って、うん、あれお忙しいのかなと思ってたんですけど、ある日ユーミンさんのラジオを聞いてたら、この間ね私は
徹子さんにメールをしたんですけれど帰ってこないんですねっておっしゃってて、自分だけじゃないじゃないかと思ってちょっと安心しましたまあだっていちいち返信してたらもう一日中そうじゃないの、引っ越したのやったっけ、うちを。あ、そうなんですね。でうち引っ越した時になんだかねメール番号も変わるのかしら、なんか変わったみたいな。あ、パソコンが変わるからね。あ、そうなの。それだもんですか、皆さんにいちいちね、引っ越しましたからこうなりましたっていうふうに言えばよかったけど言わなかったもんですから、本当に部長をしてしまいました。そうだったんですね。でもあのユーミンさんとは時々お付き合いあるんですか。じゃあそう、たまにね。うーん、いいな。ユーミンさんのコンサートに出られた時ありましたもんね。あ、苗場の方。そうそうそう、苗場ね。そうそうそう、そうそうそう、ユーミンさんいつも出てらっしゃるでしょ。そうです、そうです。私行ったんです、あのゲストの歴史上一番長くおしゃべりになったって。そう、どういう番組出てもそうだし、すごいですね。タモリさんの番組出ても、タモリさんの番組でもそうだったし、そうだそう、皆さんご迷惑かけてます。いいえ、素晴らしいです。本当に。じゃあちょっとあのコマーシャル挟んでモノマネをお願いしたいと思いますのでよろしくお願いいたします。喜んで。ここら辺でモノマネ、はい、お願いいいですか。喜んで。例えば、どなたにしましょうね。あの藤井聡太さんっていう人できるの。あ、藤井聡太さん、はい、大好きです。まあそうですね、まあ、私の場合は泳ぎとそれから電車が大好きな時も途中であのどうしても速くてなってしまうのでそっちの方であの解釈していただきたいというふうに、まあ、そうですね、思っております。まあこんな感じでいかがでしょうかそんなことでもそうこんな感じ、うんうん、じゃあ合格ということで。じゃあ合格ということで。いや、いやいや、どうも山田邦子ですけども、私あの M1 のね審査員やったじゃないですか。それのあの点数の付け方についていろいろ言われちゃって、審査員の審査してほしくないですよね。行ってみよう。うん、行ってる、うん、あ、やった、90点いきます。85点。厳しいな、まだそうね、うん、綾戸圭さん、あ、ほんま、あやどちえで、ほんま、なんかちょうだいあのね、あやどさん言ってましたよ、私なんかちょうだいなんて言わないなんかイメージが出る、なんかここにお菓子置いてあったらこう全部持ってくっていうイメージがあります。そうね、そう言ってましたよ、さね、あのちょうだいなんて言わへんとか似てる似てる、おっしゃってましたでも時々ライブで、あの私は見たことないんですけど、私の真似をなさってくださって、なんかちょうだいってサービスで言ってくださることはあるそうです。人がいいね、優しい。じゃあ桃井かおりさん。あ、私それはすごい得意なわけ。ずっとさ SK2 使ってるからお肌もピチピチなわけ。止まっちゃった止まったいいですね、そうね、そんな感じです。まあそんな感じね、はい、うん、あのお家は岐阜県で、実家はジャズ喫茶って。そうです、前回ここに出た時は行ったことありますっておっしゃって船でって言って爆笑したんですけど、海がないからねあ、そう、無船はないと思いますよって言ったら、いや確かに乗ったっておっしゃってそう、何と間違えてるのかなっていまだに分かんないんですけど、うん、そう、うん、そこの喫茶店行きましたから。私はね、喫茶店行く、うちに知らないけど喫茶店行った。知らないけどって何ですかこの会話でもあなたは高校生の時にお店でアルバイトなさったんですって。そうです、高校1年の時にそのジャズ喫茶でアルバイトしたら、これが私の青春だと思ったぐらいに、なんかそれまでやっぱり小学生中学生って親にその旅行行くんだったらここですよ、明日のためにお前はこれをやりなさいとか、それから勉強宿題はこうやりなさいってずっと自分の意思なしに生きてきたんですけど、喫茶店のバイトとなったら自分のアイデアが使えるし、自分でこんなことをしたいこうしたいっていうアイデアがどんどん湧いてくるし、自分は勉強じゃなかったんだ、働くこと大好きなんだってことが分かって、なんかすごく元気になりましたね、そのバイトから。ちょっとこの4人組は何で、この4人組は、修学旅行に行った時の写真だと思うんですけども。あなたはどうなった。私は左から2番目ですね。あ、そう、はい、みんなあとちょっと顔をボケさせてもらってますけど。そうですか、うん、
全部ボケて見えんね、私もう悪かったね一番失礼ですからとにかくね、あの九州、北九州一周したんだね、確か高校の時に私たちは、で社会の先生がとにかく九州に行って建物を見てくる、海見てくる、景色を 見てくる、いろんな体験をすればいいけど、とにかく人間性を見てこいって言われたんですよ。で俺たち山のものはどうしてもせこい、だけど海 の近くで住んでる人たちは心が広いから、諦める心もでかいし、あの明日にも向かっていく心も持ってるから、それを見てこいって言われたのがすごい印象的でした、ね、すごいですね、うん、でその通りでした。その通りかどうかわからなかったですけど、でもその社会の先生は後から叱られたそうですね、教育委員会せこいとはなんだっていうことで難しいですね、やっぱり。でもあなた、両親との記憶に残る旅行の思い出がある、はい、そうです、今までで人生で一番好きだった旅行が、万博、大阪万博に連れてってもらったんですよね、うん、行かれましたよね。行きました。すごい感動しましたよね感動っていうのが人が混んでて、あ、人が、そうもうね、行き着くとこまでね、もうね、なんていうの、こう人が押すんでしょ、押すから持ち上がっちゃうっていうぐらい混んでました。あ、そう。なんかあなた外国人見たの初めてだったんです。そうなんですよ。1970年代って外国人そんなにいなかったんですよ、確か。それでなんて綺麗な子なんだろうって、フランス人の可愛い女の子がいて、一般の方でね、それでサインもらいに行こうかなと思ったら、他の子がもうわーっとその子のとこ行ってきて、それでなんかその子も平気でサインしてました。で誰もないの、その人は誰でもない、有名人じゃないの。そうする方もする方だし、もらう方ももらう方だと思うんだけどいい時代でしたよね、なんだか、なんかその時ホテルで両親が、ご両親が小競り合いをした、小競り合いしてて、私はこんな素晴らしい思いをして大阪来て本当に良かったなと思って満足だったのに、疲れて寝ちゃったんですよね、旅館で。そしたら両親がすごいちっちゃい声で喧嘩し合ってて、でなんだと思ったんですけど、その日はもうどうしたのってこともなく寝ちゃったんですよ。それでずいぶん大人になってから、あの時何を夫婦喧嘩してたのって聞いたら、お前はちっちゃかったから覚えてないと思うけど、お母さんは日本旅行に勤めてたんですね、その頃で。きちんとその旅館代とチケット代とあの手配をしたのに、いざ旅館に着いたら人が多すぎていっぱいですので申し訳ありませんが、お客様たち3名様は両親と私ですね、修学旅行生と一緒に寝てもらいますって言われたらしいんですってひどくないですか、隅の方でこうやって両親はなんか居づらくいたっていうそれひどいね、ひどい時代ですよね、うん、でもそれでも私は浮かれてましたね、素晴らしいな、まあね、面白かったもんね、うん、月の石は見ました、見た、それ見にみんな行ったんだもんね、あの時。そうでしたね、えらい長蛇の列。まあ子供の心にはそんなに面白くなかったです。まあ私はあの元になってましたから、うん、あの見ましたよ。と思って。と思っただけで。ですよね、だって。なんかとにかくだってね、静岡ですごく綺麗な山があって、わあ綺麗な山、これなんて山って言ったらね、旅館のお方がなんておっしゃったんでしたっけ。富士山ですよって言った軽蔑丸出しでおっしゃられたって言ってましたよね朝起きたらね、すっごく綺麗に見えててね、こっちの湖に映ってる姿がねうわー綺麗だね、さようでございましょうって お手伝いさん来たし、お茶の中に入れながら、そう、はい、私こんな綺麗なの見たことない、皆さんそうおっしゃいますって、これなんて言うの、ってえって言ってでしょうね、で急にいなくなったの、その人どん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 って階段降りて、うん、下の方行ったね、フロントの人にね、ちょっとこれって言って、あの山なんて山って聞いたわよって富士山だって、その人富士山ですよってね、もう軽蔑の声で言いました。大物ですね、やっぱりね、エピソードが。うん、だけど富士山もね、あちこちって見方によってね、形が違うじゃない。いやいやいや、違う、言い訳にならないです、ダメ、同じ日本人としてすいません、同じです、やっぱりそうかな、うん、
その、うん、旅館の人が正しいと思います。軽蔑、軽蔑なんですよ。富士山ですよ。そういうのは何回でもできるけど、やったところでね、どうってことはない。いや、面白いです。11月からツアーが始まる。はい、そうです。そして1月2日に日本武道館公演がある。そうですよね、すごいよね、はい、でタイトルが清水ミチコ万博っていうタイトルにさせてもらったんですね、うん、なので松尾鈴木さんという方が一度あの岡本太郎さんのドラマの主演をなさったことがあって顔が似てるらっしゃるし、でそれの縁であの岡本太郎役で VTR 出演してくださって、私が徹子さんになって徹子の部屋っていうのを再現するつもりでもあります。ちょうど本物がいらしたことがあったんですってね、徹子さん。岡本太郎さん、ありましょう。ちょっといいです、ね、ご覧になりましょう。あ、いいですか。ちょっと見せていただいて、岡本太郎さん。ありがとうございます。芸術は爆発だとおっしゃるのはどういうことでああいうふうにおっしゃったんですか。あれも実は CM なんですよ。 CM で僕はね、そのものが一緒に出ないこと、商品がね、商品の名前がないってことを前提としてやってるわけです。前提として。でもとにかく芸術は爆発だっていうふうに本当に思ってらっしゃるんですか、やっぱり。そうですよ。芸術は爆発で、人の目を気にしないで。うん、ね、それでそう、ただ爆発ってけども、あの、ね、火薬が爆発するっていうような、こうバーンと音が出たり、物が飛び散って、怪我をさせたりなんかすることはないんで、バーンと音もしない。何も飛び散らない。しかし爆発してるわけです。宇宙に向かって爆発してる。それが芸術。それは本当の爆発でね、ガーンと起きようとして血だらけにさせたりなんかするのは、なんか爆発じゃないですよ、うん、本当の爆発ってのは、精神的な爆発ってのは無条件でバーッと宇宙に向かって精神が開くことが爆発ですね。素晴らしい、素敵な方でしょ。そうですね。洋服もやっぱその方に合ったものをお召しになってるんですね。あ、私、うん、うん、まあね。でもあの岡本太郎さんという方やっぱり素敵だと思います。そうですね、うんうん、自分を持ってらっしゃるし、そうやっぱりね、岡本かの子の息子だし、お母様は作家だしね。そうですよね。お母様は岡本、すごい岡本一平ってすごいね、あの風刺だから、そうですか、ね、なんですから、すごい人生ですよね。すごいですよ。うん、あれですかね、元気に活動を続けられる秘訣は何かあります？うんと、一応人から勧められた健康的なものは何でもかんでもトライしているのと、うん、ジムなんかにも行っております。そうです。水中歩いたりとか、はい、泳げはしないんですけど、とりあえず好きな音楽聴きながら歩いてますね。なんかなさってるんですか、スポーツ。してます、一応。うちにあの運動の先生に来てもらって、はあ、大したことはないですけど、一応なんか歩いてとか。あ、そうなんですね。歩くっていうか、いろんなね、筋トレ。急に出たんだ。そうね、やってます。これからもよろしくお願いします。どうも本当にありがとうございます。こちらこそありがとうございました。徹子の部屋はテラサで過去の放送回を配信中。無料見逃し配信を